はい。花はこれの向こうやねん。あそれか祇園は向こう側ねんけど、潮がな高いからちょっと低いかな。あ。あそれやったらどっちか行ったらええかなと思うけど、別にそこなんかどうでもええんやけど。どうする？あ。もう任せますわ。なんか祇園かやな。あ降りるんちょっと降りにくいけど、行くんやったら祇園でもいいかなと思うよ。あ。まあほんだらそれで行きましょうか。青森やろ？はい。あれやけど、潮が高いから。ああ。うん、そこですよね。こっち左。左。ああ、うん、ちょっと。波はかぶることないけど、ここは結構青もんもあるから、はい。降りるんだけ注意して降りるんやったら、行く？はい、行きます。はい。それで、はい。でいい？はい。鉄棒これ1本持ってきて。え？鉄棒1本持ってきて。これどうするんですか？刺すとこあるから、はいピンが刺さってるから、ピンにこれ突っ込んだらいいから。ほんで、なんか、置いたり。置いたりああ、あんまり使ってくる。なんかどっかで見たことあるんですけど。ああ、はいはい。降りるんが無理やったら降りてるしよ。はい。荷物前出しといて降りてから取ったらいいよ。はい。あ、でもまた潮引いていきますね。前で構えとくよ。はいはい。前にかけて降りたら降りやすいかな。ああ、いけます。はい。よいしょ。おっぱい出た。そうだ。しよう。はいはい。しよう。よいしょ。塩。ほっ
バカに出た。うん。